間やってるから集中力がまさかぶどうとすごい。今なんか聞いてる感じがするんだ。うん、まあでもやれる時にやるのはいいことだ。乗ってる時にあんまり無理しすぎないようによ。これ終わったら休憩しよう。おかしくなっちゃったね。画質が悪い。ぜひ。I love you. 私はあなたを愛しています。And miss you. そして会いたいです。Please write me. 私に書いてください。On my birthday in January. 8月の私の誕生日に。できましたよ。ぜひ頑張ってね。